あのね、俺ね、俺のカレーへの情熱語っていい？まあ、オーベルジーヌとかさ、海外の、うまいカレー屋なんて腐るほどあるじゃん。で、まあ、思い出の補正とかさ、家族の味とかを抜かしたときに、まあ、どんなにね、料理うまい彼女ができて、自炊をしたとて、外食の味って超えられないんだよ。なぜかというと、スペシャリストだから。結局その道のプロだから、歌い手がさ、本物の歌手を絶対超えられないように、その道のスペシャリストには絶対勝てないのね。ただ俺唯一例外がある。それがカレーだと思ってる。カレーって、家で作っても、たまに超えてこない。てか俺信じられないぐらいカレー屋さん行ってると思うけど、家で作ってるカレーも、あんも変わらん。ってワンチャン超える。なんだかんだで、しかも、ババアが作ったカレーが一番うめえしな。おばあちゃん、うちのばあちゃんが、もう死んじまったばあちゃんが作った、もう二度と食べれない味。ごくたまに片鱗を見せるうちの姉が。ペロ、これは、おばあちゃんの味。たまに、片鱗見せるんだよね。で、この前聞いたの。なんでさ、たまにさ、ばあちゃんの味ができるのってお姉ちゃんに聞いたのね。なんかばあちゃんが、まあ、もう晩節、晩節も晩節よ。90超えて、自分が満足いくように料理ができなくなった時に、お姉ちゃんに、純とか親父が、私の味じゃないとご飯が食べれないから、あんたに全て伝承するから、私が死んだ後に、これを食わしてやってくれっつって伝授したらしい、霊光客を。だからうちの姉ちゃんが唯一加藤家の味を継承してるんだよ。すげえなと思った、マジで。家庭の味ってあるんだなって。で、それは何なのって言ったら、砂糖だって言ってた。お前は砂糖舐めときゃうまいって言ってて。肉に砂糖。カレーに砂糖。砂糖らしい、俺は。砂糖舐めてるときはうめえって言ってるらしい。それが加藤家の味だ、みんな。砂糖だ。だからさ、なんか気取った女とかが自炊してさ、なんか薄味がいいんだよ、みたいな。知らねえよ。飯食ってる時に健康のことなんて考えてねえよ。砂糖入れろ。砂糖クソ入れる、いつも。ただその量がな、難しいんだよな。砂糖と醤油とかのコラボレートも必要なんだよ。もう二度と食えねえと思うと悲しいよ。だからおめえもな、おめえらも母ちゃんの飯を今のうちにたらく食っといた方がいい。もう二度と食えなくなるから。倉庫行ってる間に敵がいますね。つべらんのコメントで変なのが固定されてる。何それ。これ以上うまいカレーなし。何これ。ゴーゴーカレー好き。まあ別にでも俺もゴーゴーカレー好きだからまあいっか。外れじゃねえ。